皆さんビッグガンズの意味は知ってますか？ビッグガン、知ってる？知らんか？知ってても言われへんね。ね、知ってる？多分みんなビッグガンですか？違うの。はい君はいいわ。もうゲスやからもういいです。見してあんなスキットロー、私個人的にはすごく久しぶりにやるので懐かしいような、すごくいろいろ思い出があるんですけれども、今日頑張ってスキットローしんどいのよ、激しいから。でも頑張って歌うからね、応援してね。次は18歳だから分かる人、スキットロー知ってますか？はい、18言ったらもう分かる人おる？分からんのか？まあええわ、おとなしい歌なんで聴いてください。
とうございます。はい、IB メンバー M はですね、とても思い出ある曲なので、ちょっと感極まって、はい、いいですよ。私もちょっと待ってって感じなんでね。どうすんのこれ。頑張るぞ。大丈夫よ。ごめん、何がいろいろあるんやから今日はね、うちのシスターほんまの今日の誕生日です。おめでとうシスター赤い人ねよかったうちのどこ行ったどこ行ったあれトイレ行ったん今まあ帰っ私もちょっと大丈夫行くでもうええで俺今もう来るからあれ一口だけ飲まして何よどこにあんねんな勝手やなほんまに自由
こっちもねビールもううるさいわ。はい。巻き込みすぎ。はい行こうはい、行くで。いいですか朝の色づ裏の茶ぶかみ高づきなゼロレイコクローズ立つ気のつききゅうりのお掃除を探せしょうでキャンクローゼクローゼラでシューズボスプランボーしんどいわ。あと1曲。もうあれやで。知ってるやろ。あれしかないね。うん、あれ知ってるのか。ほんまか。ええのか。行くで。ユース
行くね。タイミングが分からへんから。イ